古屋国土強靭化担当大臣は8日、サッカー女子日本代表なでしこジャパンの佐々木則夫監督を起用した国土強靭化の PR ポスターを発表しました。ポスターは強くてしなやかな日本へと訴えるデザインで、8月下旬頃から全国の駅や郵便局などに掲示されます。実際に私たちも、準備も優勝するマニュアルはないと、そして世界に出る一番小さな我々の国が、そしてチームがどうするべきかということの中で、やはり常に準備、そして、いろんな施策工夫、これに、選手たちとスタッフが一丸となった中での結果でございます。私たちは人もボールも人の心も動かすようなサッカーを目指してますけれども、ぜひ国を挙げて国民の皆さんに心を揺るがすような、そして心が一つになるような、そういったプロジェクトの中で準備をしていただければと強く思う一国民の一人でございます。